塚井です。ご無沙汰します。待て、なんですか、ソーシャルディスタンスを知らないのか。距離を近づくな。こういう状況ですかね。じゃあちょっと透明から撮ってます。大丈夫距離？いやもうバシバシは大丈夫です。その距離からでも俺のスニーカー取れる？ちゃんと取っときましょうか。これもう10年ぐらい履いてるんだから。てかお久しぶりっすね。そう、久しぶり。お久しぶりでございます。参っちゃうね。参っちゃいますね。本当に参っちゃう。コロナのせいで撮影もできないし。いや本当にそれっすよね。飲食店の皆様もう困りだとは思いますが、カミカミだけど茶番でバレちゃう。茶番でバレちゃうから今回ちょっとね、知り合いの農家さんがコロナウイルスの影響で野菜が大量に余ってるっていうご連絡いただいて、僕もこうお店やってるんだけど、お店も閉めてるし、お店で提供することもできないから、まあなんとか少しでもお役に立てないかなと思って、今回ちょっと野菜を大量に購入したわけですよ。ほうほう。それでもちょっと一人で食べれる量ではなかったので、鈴木さんに野菜を使った料理をデリバリーしようかなと。ああ、侍デリバリー的な。今回はこの本当に野菜大量にちょっと購入させてもらったので、それを使って鈴木さんの家に料理をデリバリーするっていうのを一本やらせていただきます。はい、これ見どころどこなんですか？見どころはお楽しみでしょう。なるほど。だってもう今までマックス鈴木がいて侍イーティングチャンネルをやってたのに、マックス鈴木不在で侍をやるなんて、こんな不安なことは今までで一番。もう今この動画回って多分1分ぐらいだと思うんですけど、一切マックスだけ出てないですからね。どうせ、はい、再生回数2000回とかなるんだから気にしてる再生回数。まあそんな感じでとりあえず一旦電話してみるんで。了解です。はい、はい、お楽しみにしてください。了解です。よろしくお願いします。まあここに答えあるんですけどね、隠す気ないですよね。じゃあ、いやーでも伸びなかったらマジだねるわ。めちゃくちゃ気にしてんだよなこの人。よし、じゃあちょっと一旦鈴木さんにアポ取り電話しようと思います。はい、いや閉まったら出ると思うんだよな。お留守番サービスでした。出ない、出ない、出ないね。ちょっとこれがやっぱあれだね、ノーアポでいきなりこう始めるからこういうことになるんだよね。ちょっと時間を置いてもう一回かけるんで。繋がった。お疲れっす。なんすか、超疲れてるじゃないですか。寝てましたって。なんすか、すいません、寝てたんすか、ごめんなさい。え、テレビでどうしたんですか。いや、顔見たいじゃないですか。嘘つけ。たまには久々に会ってないんだから。嘘つけ。なんか後ろでなんか声聞こえる、誰かの。おなじみの。そう、すいません、ちょっと電話の要件をさっと伝えさせてもらいたいんですけど、もしよかったら、僕が調理して鈴木さんのお宅にデリバリーするので、はい、食べていただくことって可能ですかね。あ、全然食べますよ。喜んで食べますよ。本当ですか。デリバリーですか。デリバリーします。持ってきます、持ってきます。これ、申し訳ないですけど、これ、スマートフォンで今録画してるんですよ、画面。サム、この通話画面をスマートフォンで録画撮影してるんで、これちょっとすみません、侍の方で使わせてもらいますね。すみません、なんか すごいラフなとこすみません。ちょっと侍で使わせます。最後いいですか、僕らだけで侍エイティング撮影するのやっぱ寂しいんで、視聴者の皆さんにちょっとメッセージもらっていいですか、いつもな感じで。最悪だ、最悪だ。ガチで寝起きじゃん。サムライティングの皆さん、こんにちは、マックス鈴木です。お元気ですか。僕は眠いです。急に無理だよ、そんな振られても。じゃあ待ってますからお願いしますよ。じゃあ突然すいません、楽しみにしててください、頑張って作るんで。やだ、なんか旅館が2割ぐらい作ってるの。まあ気のせいです、気のせいです。待っててください。はい、はい、また連絡します。ありがとうございます。お疲れです。ということで、はい、キャベツの千切り始めます。だと思ったんだよな。トレーニングできてないから、あ、顎がね、もうちょっと
ダメになってるんじゃないかなと思って、あ、はいはいはい、もう今回はマックス鈴木の顎を壊しに行こうかなと。なるほどですね。じゃあとりあえず始めたいと思います。これはもう春キャベツですね。でちょっと外の緑色の部分は全部めくって、はいはい、ちょっと一回きれいにしちゃったんですけど、うんうん、すっげえ詰まってる、びっしり。春キャベツってうまいよね。身がびっちり詰まってますね。これを千切りにした後、はい、一旦ちょっとね量がわからないんで、どのぐらいの量になるか、うん、まあね、はかりで測りながらも、うんうん、ちょっと量をどのぐらいになるのかなっていう感じで、緑だけではまあ良くないかなと思って、ちょっと人参と玉ねぎはもうあらかじめ千切りにしてあるんで、最後はこのタッパーにどんどん詰めていきます。肝心な量なんですけど、ここまでのキャベツを千切りにしたことがないし、まあでしょ、まあ、ちょっと水も吸うと思うのでいくのかな。正直ちょっとまあいけるとこまでやってみて、節度あるぐらいの量で、なるほど、終えたいなと思います。じゃあ今日はもうキャベツをただただおじさんが切ってる動画、そうもうこっから先は何もないなんで早速切っていこうと思いまーす。おーい、おー早いですね。なんかね切りやすいこのキャベツ、割と細かくなったかな。でもね気づかないと思うんだよな、あの人、細かいとか細かくないとか言ってくれんのかな、ちゃんとコメントでいったま分、いったまめ終了。完了。一旦これでちょっとどれくらいか見てみたいですね。どれくらい量いくか、どのぐらいなんだろうな、はい、あ、どっす、すげー量。いやこれだけでも全然量多いですね。いったま分ってすげーな、これちゃこれ漏れないね0.76、まあ、だいたいやっぱいったまで1キロいかないぐらい、 800g ぐらい、うん、うん、結構あるね。先長いわ頑張りましょう、頑張りましょうか、頑張りましょう。いったまめです。いったまめ、鈴木さんがいない撮影もたまにはいいわ。こういう時じゃないとドッキリ会議できないじゃん。一回落とし穴に落としたいしバンジージャンプも飛ばしたいし視聴者の方は何か、うん、あの希望とかあれば、ああもうコメント欄に入れていただいて、はい、高い時計買うとか、まあそうね、マックス鈴木時計買う。でも最近なんかウブロ欲しいとかよく言ってたから、3桁余裕で超えるでしょう。それ欲しいって言ってんすか。YouTuber 違うよ、すげえな YouTuber。 売れ物で売れっ子 YouTuber 違えよ、すげえな。スニーカーでも買ってくんねえかな今度最近また買い始めて。本当っすか、うん、これどうすかって夜な夜な LINE する。可能かよで、ちょっとボロボロ喋りながらやってるけど疲れた髪の毛、髪直せないんだもん。いやでも思ったより果てしないですねこれ。これ果てしないし、ちょっとこっちちょっと待ってね、うん、さっき晒してたやつを夢中になってて忘れてたけど、一回これを水をねグラムを測って詰める、食べる。マックスがそこまで行くのにちょっと疲れたから今日はちょっと助っ人呼んでます。ほうほうほう、助っ人、今日はもう助っ人呼んでるんで、はい、変わってもいいですか。うん、助っ人、はい、もう今から呼ぶんですか。もう呼ぶ。ちょっと吉高くん、そこにいんのかよ吉高くん、ちょっと俺距離感取らなきゃいけなくなるし変わろう。わかりました。ずっとスタンバってたんだよな実は。そうウルトラガメさん、まあある意味新キャラの吉高さんとバトンタッチということで、そうそう、ちょっと唐突すぎるからちゃんと説明しなきゃいけないのかな。おう、はい、ということでバトンタッチです。はじめまして吉高さんです。はじめまして。はじめまして。急に呼ばれた人めちゃめちゃ緊張するそう、急に呼ばれてるからね、ほんとにわかるわ、緊張するんだよね、最初。ちなみに、吉高さんも料理の方ですか。そう、もうずっと何年やってるのってぐらいずっと料理やってる。そうね、10年ぐらい。スーパースケット、スーパースケット、スーパースケットがめちゃくちゃ頑張ってたからねちょっと、俺も良くないのはスライサーとか使うのは逃げだなと思ってて、はいはいはい、なるほどね。見てこれ、まな板叩いてる音が俺よりいいもん。いや、めちゃくちゃいい音するそうあれ、Y さんこれちなみに、吉高さんと Y さんのつながりというか、慣れ染めとかって何年前だろうな。え、よっちゃん何歳？19ぐらいの時に会ってて、今年何歳？今年32。あ、めちゃくちゃ前っすね。そう、相当前、もう十何年だよ。ダーツ、このダーツバーをちょうど始めたことから。あ、Y さんの、そう、この
お店を始めた時に、はいはい、うちのダーツバーにこう飲みに来てくれて、はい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 、始めたてでダーツめちゃくちゃ弱くて、ほうほうほう、でも毎日ボコられて、でこういろいろ教えてもらって、はいはいはい、とある大会とかもあるんだけど、まあ、そういうところにもうペアでよくエントリーして、ずーっとペアで7年8年ぐらいやってたんじゃない？そう、ずーっとやってたね、ずーっとやってた。最後の最後まで無敗だったの。伝説じゃないですか。今のところダーツの話しかしてないじゃない。料理触れてないから。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。これ何玉分？4玉。タッパーに変えて、でこれでちょっと実際に計量していきたいなと思います。空のタッパーが 0.16 なんで、まあ 160g です。1個目、はい。1.04kg、1040g、はい。1個目、はい。1.26、1260g。1010。はい、が1260ってことは 3.830。 あ、じゃあ 4kg 切るぐらいか、うん、で、彩りを足すと 900g だってことは、そう全部合わせて 4.570。 4kg 超えるんすね。結構な量だね。お疲れ様でした。お疲れ様です。で、肝心な、はい、キャベツの千切りの、うん、まあ、こんだけ食べるのに、ね、なかなか味変がないときついなと思って、うん、今回はキューピーさんのドレッシングをちょっと一個ずつ説明すると長いんで、14本の味変を用意してあるんで、まあでもさらによっちゃんの方で、まあちょっとこの店にある余ったいる食材でドレッシングを手作りでオリジナル2個、あー、なるほどなるほど、今からねちょっと作ってくれるということなんで、まあそれもちょっとねオリジナルも込めて、はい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 、お届けしようかなっていう感じです。なるほど。じゃあ吉田さんお願いします。はい。ちなみに吉高さんは今日激辛食べ過ぎてリアルにお尻が痛くて体調が悪いです。はい、もう本当はちょっとそこで横になってたいんで。何のドレッシングを作っていただくんですかね。2つ作るんですけど、1個が、はい、シーザードレッシング、もう1個が味噌を使ったドレッシングですね。まずはシーザードレッシングの方からちょっとシーザーから、はいはい、作っていこうかなと思います。量とかは、はい、あんまり気にしてない。これ今入れてるのアンチョビです。で、みじん切りにしたニンニクです。アンチョビとニンニク、はい、はい。で、ここに普通のマヨネーズ。はいはいはい。あ、結構入れるんですね。結構入れますね。牛乳を入れます。すべて適量です。はい、すべて適量です。明かりの上に乗せてるけど全部適量です。見てないんですよね。邪魔かなこれ。なんで、なんですか。せっかく入れたのに。で、あと粉チーズ。あと黒胡椒。はいはい、黒胡椒が入りますと。で、これをあとは混ぜるだけです。どうですか。チーズが足りない。足んなかったじゃないですか。足んないじゃないですか。完成です。はい。じゃあこれをちょっと、じゃあ持っていくように、一回容器で移しますね。これに。入んないね。ワイさん、ワイさん入んないね。サイズミスってんだけど。見て、今すごいねじ込んでるから。いいのこれ、料理人の人が。いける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 じゃねえんだよ。いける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 。あ、いった今、いっちゃ、これがジャストフィットだから。ジャストフィット、いっちゃダメでしょ今。ジャストフィット大丈夫か、入るか、倒れないって本当に。はいはい、これでシーザードレッシングの完成です。で、もう一個が味噌のドレッシング。うんうんうん、これちょっと測りました。これ今度こそちゃんと測る。今回使うのは、まあ、味噌ドレッシングってことで味噌。そうですね、味噌。ここにあった店にあった白味噌と、はいはい、お酢と、あとごま油と、あと砂糖です、お砂糖で。量はもう味噌と、うん、お酢とごま油が全部同じ量。ああ、均等に。均等に、はいはいはい。これも混ぜて、はい、入れるだけです。よかった、目分量じゃなくて。じゃあまず味噌から。はい、お味噌。これただの一般人の料理どころ。いやいや、僕からしたら料理人の人だけですごいですけどね。お味噌、お酢。普段もお仕事でそのイタリアンやられてた時とかドレッシングとか作ってたんですか。作ってましたね、その頃は。全部手作りだったんですね。手作りでしたね。なんか全部手をかけないと、うん、気が済まない。なるほどですね。
で、最後にお砂糖。お砂糖は目分量そう、最後やっぱ目分量出てきた。混ぜて、まあ、この状態で混ぜてなくてもあんまり、使う直前に振ってくれれば。あー、確かに全然家にある食材で作るんで、よかったら。確かにそうですね、今回その特殊というかなかなか入手、こっちの方が全然あるんで家に。うーん、とりあえず目分量で全部同じように入れば大丈夫と思うなるほど、プロが言うんで間違いないと思います、はい、これで完成です。おー、だからそれ壊してんだよ、ね、これも入れていきます。はい、じゃあこれで特製サムライ特製ドレッシングの完成です。はい、ありがとうございます。マックスさんのもとに届けたいと思います。はい、ここまで来ました、やっと。はい、詰め終わりました。でかいっすね。このでかさ伝わるかな。中を開けると一応、はい、これね、食べるときにこのままだとあれかなと思ってお皿4枚ちょっと買っといて、はいはい、食べる用のお皿ですね。そう、まあ、下にね、タッパーでね、このキャベツが4タッパー入ってて、はいはい、で、これドレッシングだよって書いてあるところに、ドレッシングですね。そう、オリジナルドレッシングとドレッシングが4本入ってて、はいはい、マックス鈴木が大好きな、はい、あら、ナイキのスニーカーじゃないですか。ナイキのスニーカーあげちゃおうかなと思って。なるほど。もう箱見ただけであの人多分興奮するから。太っ腹だね。そう。でも、うん、一応中のスニーカーは、うん、全部、うん、ドレッシングってことだよ、ね。これを今回はワンセットで、あの作っていただく。忘れてた。あとは、はい、ちゃんとあの手紙を書いたから。女子か。これをここに貼り付けて、はい、完成。なるほど。じゃあこれを閉じて、はい、鈴木亭に。配送デリバリー行ってきます。はい、